日本の福井県鶴ヶ市の鹿。作詞、花田達彦。作曲、下佐寛一。編曲、松村勇。1952年3月24日に鶴ヶ市の市政15周年を記念して制定され、同年4月の記念式典で、初演奏が行われた。歌詞は、一般公募により、全国から応募された98編からの入選作で、作曲は、 主からの依頼により、下佐寛一が手掛けている。戦日は2012年12月31日に、著作権の保護期間を満了した。2012年11月に、東京道出版から刊行された全国都道府県の歌、市の歌には未収録。2003年、鶴ヶ市民検証推進会議は、制定から半世紀余りを経て、演奏の機会が減少していた。 地下の積極活用を提言するにあたり、制定当時の歌詞を作詞者の遺族から承諾を得て、改定する方針を歌詞検討委員会で取りまとめ、川瀬一時市長に提言した。改定版の歌詞は6月10日開催の市民、検証推進会議総会で了承され、成人式や市内の小中学校で開催する体育大会等の行事で演奏の機会が設けられるようになっている。 改訂された箇所は以下の通り、一般公募で入選した作詞者の花田達彦は福岡県出身で昭和初期に渋田霊明下名義で時代小説作家として活動した渋田菊生が用いたペンネームの一つである。渋田は生前に作詞家として非常に多くのペンネームを使い分けていたが、戦後は鶴ヶ鹿の花田達彦と一文字違いの 花田鶴彦名義を主に使用していた。鶴ヶ鹿と同じ花田達彦名義では愛知県の豊川観光温度を作詞している福井県の市町村下一覧。ありがとうございます。